今回ご紹介するのは鋼の錬金術師有名な荒川博夢先生です。先生のご実家は畑25ヘクタール乳牛5、60頭とかなり立派な農家で、高校卒業後は社員の一人として7年間実家の農家に勤め上げ、その後投稿作品を制作、それが雑誌に掲載され漫画家デビューするという稀有な経歴を持っています。また鋼の錬金術師に加えて銀のさじ、アルスラーン戦記などヒット作を生み出す高い実力も持っています。今回はそんな荒川先生の経歴をご紹介します。1973年5月8日生まれ、北海道出身。姉3人、弟1人の5人兄弟の1人として、酪農と畑作を両方やっている農家に生まれます。冒頭では畑25ヘクタール乳牛5、60頭と紹介しましたが、実はこれは北海道では小から中規模の農家になるそうです。北海道でけえ。物心ついた頃からチラシの裏や裏が白いカレンダーによく絵を描いていたそうです。保育園の頃に村の図書館にもよく通うようになって、そこで水木しげる先生や田川水宝先生の作品を読んだこともあって、この作品が自分の原点だと荒川先生は語っており、この頃はよく人間が出てこない動物ばかりの漫画を描いていたそうです。小学5年生の時に怪我をしたことをきっかけに三国志を読み始めてドハマりし、後に歴史系の雑誌に載っていた歴史サークルに入ることになり、そこが歴史同人サークルだったようで、そこで触発されて三国志の4コマ漫画だったりを書いていたそうです。また初めて買った単行本はうるせえやつらだったそうで、中学生になる頃には高橋留美子先生の作品が掲載されているということでサンデーを買い始めたそうです。ジャンプ派でしたが、ジャンプは誰か周りの人買ってるでしょという理由もあったそうです。今でも荒川先生にとって高橋留美子作品、特にうるせえやつらは教科書だと語っています。荒川先生は実家の農家を継ぐ予定はなかったんですが、弟さんの進路が決まるまで中継ぎ的な意味で実家を手伝えるようにということで農業高校に進学します。この頃は農家の仕事に携わる中で獣医になりたいという思いもあったそうなんですが、これは経済的な理由から断念したそうです。そのため荒川先生は高校卒業後すぐに漫画家を目指すということではなく、実家の農家を社員の一人として手伝う道に進み、7年間農家として働きます。そして弟さんが進路を決めた25歳冬、投稿作品の制作に取り掛かります。冬なので畑作は行っておらず、時間があるかと思いきや急におばあさんが入院することになり、付き添いながら病院で漫画のネタを練ったり、また投稿作品を作っていることを知らないご両親が急に九州に1週間旅行に行くということで畜産の方を見なきゃいけなくなったりと、投稿直前は睡眠時間が1日15分になるくらい追い込まれたそうです。ちなみにこの九州旅行は荒川先生が以前ご両親にプレゼントしたもので、伏線としてこの一番きつい時期に帰ってきたのは自業自得だったと荒川先生は振り返っています。荒川先生は実家で7年働いている時も創作活動は続けていたのですが、ご両親は漫画を描くこと自体には全然反対しておらず、逆に農業フェアの展示物を描くなど絵の仕事を持ってきてくれるくらいだったそうです。そんな投稿作品ストレイドッグが1999年に後のスクウェアエニックス主催の第9回エニックス21世紀漫画大賞にて大賞を受賞します。これがガンガンに掲載され漫画家デビューを果たします。ちなみにここでガンガンを選んだ理由は、当時週刊誌の条件がだいたい36ページだったんですけど、その時書いていた作品は50ページぐらいに膨れ上がっていて、そのページ数に合っていたのがガンガンだったということと、締め切りの時期がちょうどいい子にあったからだと振り返っています。その後受賞した賞金をもとに上京し、読み切りの制作やアシスタントを行った後、2001年から月刊少年ガンガンにて鋼の錬金術師の連載を開始します。鋼は壁とか床から好きなものをモリモリ出したら楽しいなっていう発想からいろいろ調べていくうちに、錬金術や賢者の石にたどり着いて、錬金術の漫画って他に誰もやっていないということでストーリーを詰めていきます。そこからホムンクルスとか命に関わる要素も入ってきて、生きることはどういうことなのかという哲学的な部分が柱になったと語っています。そんな鋼の錬金術師は2001年から2010年まで9年間連載が続き、全27巻。一時鋼のコミックスの売り上げが同時期にガンガンに連載していた他の作品の売り上げ全部よりも多かった時期があるなど、圧倒的な人気を誇ります。2021年7月現在では全世界のシリーズ累計発行部数が8000万部を突破するなど大ヒット作となっています。また2003年と2009年に2度アニメ化されており、しかもこれらは続きというわけじゃなく両方とも1話からの話をアニメ化しています。2003年の方は原作とはかなり異なるオリジナルストーリーで進んでおり、2009年の方は原作に準拠したアニメとなっています。
結構アニメって原作から外れると叩かれることが多いんですけど、ハガレンに限ってはオリジナルストーリーの方もかなり高い評価を受けている印象で、結構珍しいメディアミックスとなっています。荒川先生はハガレンと並行して自身の農家としての経験を生かした農業エッセイ漫画百姓貴族を連載します。農家の日常や荒川先生の家族について笑いを交えながら、農家の常識は社会の非常識として農家の実態を描いています。これが2009年から連載が続いており、現在全6巻。また重心演武の作画を担当し、2007年からガンガンパワードにて連載を開始。後にガンガンへ移籍して休載を挟みながらも2010年に連載終了しています。これが前後巻。これらの作品はハガレンの連載も安定してきたし、アシスタントさんに任せられる部分が増えてきたので、書く量を増やせそうだなと、そしていつ週刊誌に呼ばれても大丈夫なようにしたいということで、ハガレンの傍ら作品を描くことを決めたそうです。その回もあってか、2011年より週刊少年サンデーで銀のサジを連載開始します。銀のサジは農業高校を舞台とした青春漫画で、実際の寮生活や同じ学校には農家出身の子もいるし、そうじゃない子もいるという中で、授業の受け取り方の違いなど、荒川先生の高校時代の経験が生かされています。一方で主人公八軒は馬術部に入部することになるのですが、馬のことは全然わからなかったそうで、ここは詳しく取材するなど、経験と取材が合わさって本作を描いているそうです。サンデーで書くことになったのは、いろんな雑誌や出版社から誘いがあった中で、荒川先生ももともとやりたいと考えていたそうですが、銀のサジの担当編集者の方が農業漫画を提案して、加えてサンデーの読者層の中高生が自分たちの将来のことをかなり気にしているというアンケート結果を聞いて、サンデーで書こうという話になったそうです。この銀のサジは連載開始直後から人気があり、1巻から3巻を合わせて250万部を突破します。また最終的には休載を挟みながらも2019年まで連載し、全15巻1700万部を突破するヒット作となっています。またただヒットするだけでなく、農林水産省主催の賞を受賞するなど、教育的な意味でも高い評価を得ています。銀のサジの連載終了後は、別冊少年マガジンにて銀河英雄伝説の著者である田中良樹先生が原作のアルスラーン戦記のコミカライズ版の連載を2013年から開始します。荒川先生はアルスラーン戦記を読んだことがなかったそうなんですが、なぜか担当さんが荒川先生がアルスラーン戦記の大ファンだと聞いて、ぜひお願いしたいと企画を持ってきたそうなんです。どういうことだとなったそうなんですが、この時に初めてアルスラーン戦記を読んで一気にハマり、連載をすることになったそうです。原作者の田中良樹先生はハガレンや百姓貴族も読んだことがあったそうなんですが、もう荒川先生にコミカライズを担当してもらえることがすごく嬉しかったそうで、書店に走ってハガレン全巻一気に買ってもう一回読んだそうです。アルスラン戦記は現在も続いており、現在15巻、売上発行部数は750万部を突破しています。アニメ化も2015年2016年に2度していますね。王道ファンタジーから農業、そして戦記ものと非常に広い範囲で活躍される荒川先生。2021年はハガレン20周年ということで、ハガレン関係の企画がいろいろと始まるようですが、荒川先生自身にはまたガンガンにて新連載をすることが決まっています。多くのジャンル作品でヒット作を出している荒川先生の作品なので、めちゃくちゃ期待してしまいますね。これからも荒川先生を応援していきましょう。ご視聴ありがとうございました。